この動画では 3D タスカル X、 3D タスカル X ライトの計測の操作方法をご紹介します。計測、距離寸法を選択します。はじめに2点間計測を行います。指示を Y 成分にします。ここでは座標から円弧の中心までの距離を計測します。座標をクリックして円弧をクリックします。最後に寸法を表示させる場所でクリックします。文字高さを変更したり高さを入力することができます。続けて円の中心間距離を計測します。円の円周上をそれぞれクリックします。なお仮に計測する場所がずれてしまった場合はエスケープキーを押すと一つ前の操作に戻れます。2回押せば2つ前に戻ります。どこまで操作したかを確認するには左下の操作ガイドを確認します。次に2要素間の最長計測を行います。種類を2要素間の最長にします。ここでは曲面と平面を選択します。選択した2つの要素の最長が計測できます。次に面直方向の厚み計測を行います。種類を面直方向の厚みにします。面をクリックすると面直方向の厚みが確認できます。次に最大外径を計測します。計測、外径寸法を選択します。パーツをクリックします。最大外径が計測できます。次に半径と直径を計測します。計測、半径、直径寸法を選択します。円弧をクリックします。続けて種類を直径にします。円をクリックします。次に面をクリックして半径と直径を計測します。計測、面の半径直径、位置指定を選択します。対象となる面をクリックします。次に角度を計測します。計測、角度寸法を選択します。ここでは指示を2平面にします。2つの面をクリックします。なお作成した寸法の文字高さやレイアウトの変更は寸法を選択しポップアップメニューから行うことができます。作成した寸法はすべてレイヤーの中に保管されています。ポップアップメニューからまとめて文字高さを変更することも可能です。また、仮に作成した寸法が
パーツで隠れてしまった場合は、ツール、オプションを選択して、レイヤー設定タブから、コメント寸法、シンボルを強調表示を選択します。以上が 3D タスカル X、3D タスカル X ライトの計測の操作解説動画になります。